い、こんにちは。メイパスの菅沢です。今回なんですけど、マーチの中でナンバーワンの大学はどこかというところでね、動画やっていこうかなと思います。今実際にメイパスってサービスを運営してるんですけど、マーチの大学って一番どこがいいんですかってよく質問で聞かれるんですね。なので、今回はマーチを難易度、立地、人気度、学生数や就活といった軸で、マーチの大学を徹底比較します。この動画を見ればですね、マーチの大学がね、どんな色を持って、どんな大学が自分にとっておすすめなのか、どんな大学がナンバーワンなのか、ご紹介させていただきたいかなって思います。最後までご覧ください。どうぞ。それではね、早速マーチの大学で一番どこがナンバーワンなのかをね、ご説明していこうかなって思うんですけど、大学の難易度をそれぞれご説明していこうかなって思うんですけど、じゃあまず最初明治大学からご説明していこうかなって思います。まず明治大学なんですけど、難易度的に言うと基本的に平均のレベルが高い大学となっています。全部で10学部あるんですけど、基本的に穴場と言われる学部がほぼないです。特にやっぱり人気の学部としては政治経済学部と国際日本学部、この2つがかなり人気の学部かなとなっております。特に偏差値も 65.0 というところで、明治大学の中でもかなり高い水準となっています。青山学院大学なんですけど、青山学院大学としては国際政経が 65.0、 文学部の英米が 65.0、 かなり高いところとなっているんですけど、相模原キャンパスの方は結構穴場学部とは言われてますよね。最近は総合政策学部っていう学部がかなり急上昇しているかなと思います。総合政策学部と言われてかなりイメージがしにくいかなと思うんですけど、明治大学の情報コミュニケーション学部のようなところだとイメージしてもらえればいいかなと思います。かなり幅広く多くの学問が学べるところですので、そんなイメージ持っていただけたらなと思います。立教大学ご説明させていただきます。立教大学なんですけど、立教大学では難易度的に難しいとすると、経営学部とか、異文化コミュニケーション学部とかってところですよね。ここも偏差値 65.0 となってますね。青山学院大学と立教大学は2021年度入試なんですけど、かなり入試が変化します。合わせてご確認いただけたらなと思います。中央大学のご説明していこうかなと思うんですけど、中央大学といったら中央大学の法学部じゃないですかね。中央大学の法学部ですけど、偏差値は70ぐらいありますよね。実際にね、早慶を蹴って中央大学法学部に行くって方もいるぐらい、かなり名の知れたね、学部かなと思うんですけど、それ以外は実はそうでもなかったりして、実際に資格が取りやすい学部なんて言われていたりするので、かなりね、食っていける資格がかなり勉強できる大学ではあります。法政大学ご紹介させていただきます。法政大学なんですけど、特出した学部としてはグローバル教養学部っていうのがかなり、突出した学部かなとは思います。この学部なんですけど GJS なんて言ったりして、授業が全て英語なんですよね。かなり結構最先端な学部かなとは思いますので、ぜひともね、英語学びたい方はそちらの学部に行ってもらいたいかなと思います。あとはですね、法学部と経営学部がそんなに難易度はあるかなと思いますけど、基本的に中央大学と並んでですね、逆転合格が狙いやすい大学ではあるので、受験生がこぞって受ける大学かなと思います。このような形でご紹介させていただきました。明治、青山、立教はですね、それなりに難しい学部が揃ってる、平均してもレベルが高いんですけど、法政大学と中央大学はですね、それなりに、面白い学部、難しい学部もあるんですけど、意外と花々な学部もありますので、受験の戦略的に、取り入れていただけると嬉しいかなと思います。肌感なんですけど、新設の学部は受かりやすいかなと思います。それに加えて都心から離れたところにあるキャンパスはかなり受かりやすい傾向にあるかなと思います。例えば京大学の新座キャンパスとか、青山学院大学の相模原キャンパスとか、中央大学とか法政大学は都心ではないところにキャンパスがあるので、意外と第一志望にしている受験生が少ないので、狙い目の大学ではあるんですよね。そういうところも加味して受験選んでいただけるとかなりいいかなと思います。そのような形で大学との難易度であるとか、面白い学部、突出した学部をご紹介させていただきました。その次なんですけど、マーチの大学群を立地でご紹介させていただきたいかなと思います。立地を知ることで何が起きるかっていうと、例えばなんですけど、一人暮らしした時に家賃が高くなるのかとか、そうじゃないのかってところが分かりますよね。例えば都心から離れた郊外に置かれたキャンパスだったら、それなりにね、家賃も安くなりますので、家計がね、嬉しいですよね。それこそ暮らしたい場所とか生活したい場所に合わせて選ぶことも可能ですので、どこが一番いいのかってところをね、ご紹介させていきたいかなと思うんですけど、明治大学からご紹介させていただきます。明治大学なんですけど、泉キャンパス、駿河台キャンパス、生田キャンパス、中野キャンパスにキャンパスがあります。明治大学なんですけど、新宿、渋谷まで鬼近です。もう爆速できます。泉キャンパスは新宿、渋谷まで5分とか10分以下で行けるところですし、中野キャンパスは4分で新宿に行けますね。本当に鬼近なので、ぜひとも、ね、有効活用してほしいかなと思います。青山学院大学なんですけど、
青山学院大学の青山キャンパスなんですけど、あそこはですね、渋谷まで歩けるし、原宿まで歩けるんですよね。華やかさ、おしゃれの街、そこのど真ん中に青山学院大学はあるわけなんですよね。おしゃれとか、なんかちょっと大学生感みたいな、夢のキャンパスライフみたいなものをね、描いてる方は、ぜひとも青山学院大学を狙っていただけたらなと思いますね。続いて、立教大学です。立教大学なんですけど、立教大学は池袋キャンパスと新座キャンパスってのがありますよね。池袋キャンパスはもうこれ池袋にありますから、オタクの聖地なんて場所ですし、まあそれこそね、毎日サンシャイン水族館に通えますよね。最近ではね、かなり開発も進んできて、いい街かなと思いますね。キャンパスもすごい綺麗で、いいと思いますよ。あと、新座キャンパスなんですけど、ここに自然、そのようなキャンパスです。中央大学なんですけど、中央大学は多摩キャンパス、市ヶ谷キャンパス、後楽園キャンパスにあるんですよね。先ほども言いましたけど、中央大学ってあまり都心ではない、都心からちょっと離れてるキャンパスなので、なかなか中央大学第一志望って方がいないので、結構狙い目の大学ではあります。僕もちょっと後ほどご紹介させていただきたいなと思います。法政大学なんですけど、法政大学ね、市ヶ谷キャンパスってものがありますよね。あそこも本当に一等地です。フォアスナードタワーっていうのでっかいタワーがあるんですけど、本当に総単価どれぐらいあるんだろうっていうぐらいですごい、金がかかってるなというところです。まあ、それこそ新宿も近いですし、他の大学も近いですよね。あとね、多摩とか小金井ってあんまり都心ではないところにあるので、まあ、そこもまたね、神奈川学部ではあるというところで、中央大学、法政大学ですね、合わせてご確認ください。やっぱね、どうしても理系ってのは郊外になるんですよね。理系って実験が必要じゃないですか。明治大学の農学部とかだったらやっぱ農場とかが必要になってくるので、かなり広い面積を取るんですよね。なので都心の一等地に思いっきりドカンと置くことはできないんですよ。やっぱその文系だったら縦に長くていいんですよね。系はやっぱ横に広がらないと実験とかができないんですよ。郊外を選ばざるを得ない、続いてマーチの大学、明治、青山、立教、中央、法政、ここの人気度をね、皆さんに、ね、ご紹介できたらなと思うんですけど、参考文献は下の概要欄のリンクに入れておくので、そちらも気になる方はご覧ください。2020年の志願者の数を見てもらえれば分かるんですけど、一番志願者の数が多いのは法政大学なんですよね。2位が明治大学なんですよね。で、3位が中央大学、4位が立教大学、で、5位が青山学院大学。これがまあ志願者数の数なんですよね。法政大学とか明治大学、中央大学がかなり志願者数としては多い方式な、多いわけなんですよね。なんですけど、リクルートパートナーズっていうところが発表した志願したい大学ランキング、つまり高校生が憧れを持ってる大学どこですかっていうランキングが最近出たんですけど、それによると、明治大学が一番になって、その後青山学院大学、立教大学が来るという形でした。なんか法政大学と中央大学が載ってなかったので、あまり高校生は行きたくないのかなって感じなんですけど、本当にどこもいい大学ですので選んで行ってきたいかなと思うんですけど、高校生が一番入りたい大学は明治大学とか、やっぱ青山学院大学、立教大学っていう、どちらかというとキラキラしゅうな華やかなところがかなり人気なのかなと思います。マーチの中でも比較的受かりやすい法政大学と中央大学ですけど、受験生の本音は明治大学と青山学院大学と立教大学なんですかね。マーチをですね、学生数で見ていこうかなと思います。どれだけ学生がいるのかちょっと見ていこうかなと思います。大谷さんの数字でいくんですけど、一番マーチの中で学生数が多いのは明治大学です。3万人学生が存在します。その次に法政大学2万8000人です。その次に中央大学2万4000人です。その次に立教大学1万9000人です。その次に青山学院大学1万8000人です。この数字を見てもらえば分かるんですけど、明治大学が一番多くて、法政大学、中央大学がその次に並び、立教大学と青山学院大学がかなり少ない人数になってますよね。これはですね、キャンパスの数もあると思います。実際に明治と中央と法政はキャンパスが3つ、4つありますけれども、立教と青山はキャンパスが2つしかないですので、そこら辺も加味すると、しょうがないのかなと思います。最後に就活という軸で比べていこうかなと思います。どこが一番就活ね、いいのかなってところで、ナンバーワン決めていこうかなって思うんですけど、参考にした記事はですね、下の概要欄のリンクに入れておきますので、そちらも合わせてご確認ください。どういう基準で見ていこうかっていうと、マーチの中の大学で、有名企業400社に内定を取った割合ですよね。それを見ていこうかなって思うんですけど、一番はですね、実は青山学院大学なんですよね。青山学院大学は有名企業400社への就職率がですね、30% あるんですよね。で、2位の明治大学なんですけど、就職率が 28.9%。ちょっとね、1.1% 負けちゃったんですけど、その次に立教大学 26.0%、 その次に4位中央大学が 22.1%、 その次に法政大学なんですけど 21.9%。 このような形で青山学院大学が一番、400社への企業の就職率が高く、明治も立教も追いついていきますけど、正直どこも変わらないですよね。でもですね、就活ってあくまでもデータです、統計なので、この大学に行けたからあなたはそこに就職できますってわけじゃないです。就職活動っていうのはその人個人個人の活躍なので、明治に行ったからここ行けるとか青山に行ったからそこ行けるってわけじゃないです。青山でどう頑張るか、明治でどう頑張るかですので、なんかここはあくまでもデータとして参考にしてもらえたらいいかなと思います。結論なんですけど、受験的な観点から言うと狙い目の学部は中央大学、法政大学なのかなと思います。
あ、それなりに受験者数も多いし学生数も多いですよね。受験形態も豊富なんですよ。それに今年の入試形態なんですけど、青山学院大学と立教大学はめちゃめちゃ変わるんですけど、明治と中央と法政はそこまで変わらないんですよね。なので、それなりに生徒数を取って、それなりに都心から離れてる、それなりに第一志望の受験者もあんま多くないというところで、受験的観点から見ると中央大学、法政大学はかなり狙い目かなと思います。なんですけど、この、ね、動画の内容はですね、マーチの中で一番すごい大学はどこかってところですので、結論から言わせていただくと、まあ、一番いいのは明治大学なのかなと思います。やっぱそれなりに高校水準の偏差値を取ってますよね。しかも4つのキャンパス、ね、都心にある。まあ、ちょっと生田キャンパスはちょっと離れてますけど、まあ、かなり、都心に行き来ができるところもそうですし、やっぱ圧倒的な受験者からの人気、志願して大学ランキングナンバーワン、高水準の偏差値なのにもかかわらず推薦の割合がですね3割しかいないんですよね。実は早稲田とか上智って、まあ、半分推薦だったりするんですけど、明治大学で3割しか推薦がいないんです。7割実は普通の入試で取ってるんですね。かなり頑張ってきた生徒が多いですし、生徒数も一番、友達がたくさん作れ、一応就活もいいというところで、まあ、かなりね明治大学いい大学かなと思います。今年入試形態変わります。立教大学、青山学院大学、かなり、入試形態が変わるので、ですので、まあ、今年の受験者はですね、明治大学、中央大学、法政大学、この3学部を狙っていけたら一番いいのかなとは思います。パスというねサービスを運営してまして、まあ、メインパスとはですね、明治大学合格を目的にした日本初の明大専門オンライン家庭教師サービスでございます。明治大学に、まあ、その受かるノウハウを蓄積してまして、まあ、明治大学への圧倒的専門性をね、持っております。まあ、明治大学合格保証というのがありまして、しっかりねメインパスのサービスを受けたにもかかわらず明治大学に合格しなかったら全額返金、教科書代も返金するという形取らせていただいております。条件ありますので、そこはしっかりねあのホームページ見ていただければなと思うんですけれども、またですね、メイパス明治大学合格診断というのもやっております。下の概要欄のリンクにですね、公式 LINE 入れておきます。その公式 LINE にね ご登録していただければ明治大学合格診断というのが受けれますので、今自分がどれだけ明治大学に合格できるのか診断してみてください。他の動画もね、いろいろやってますのでチャンネル登録よろしくお願いします。